った、よし食った。よし食った。今薪でしたね。おお、なんか食った。よいしょー。おーっとフォールでなんか食った。OSP プロスタッフアイランドクルーズ遠藤です。今日は、東京湾でこのメタルジグですね、フェイキーとアリーチを使って、いろいろなターゲットを狙いたいと思います。東京湾ね、意外にジグで釣れる魚種が多いので、今日はね、最低でも5目なんとか釣ってみたいと思います。フェイキーの 80g ですね。赤金です。フックはねノーマルのままですからね。この場所今水深はね 30m ぐらいです。タチウオが多いんですけれども、大物もよく回ってくるし、ホウボウとか、場合によってはマダイとかね、そういうのもよく釣れる場所なんで、狙っていきたいと思います。最初はボトムまで落として、巻きですね。でまたフォールさせる。でここは船を今ねこうゆっくり流してるんですけど、魚もねこの辺をぐるぐるこう回ってる感じなんで、それでピタッて止めて流す、ピタッて止めてその上から直撃するっていうよりは、ここは流していきながら探っていく釣り方でやってみます。でフェイキーとアリーチは基本的にね全くこうタイプの違ったメタルジグなんですけども、今使ってるフェイキーっていうのはフラットなサイドの面があって、バランスはテール重心になってます。でテール重心なんでやっぱスパッと落ちが早いんですね。上げてきてパッと落ちる、落ちるんですけど、ずっとそのまま落ちるっていうよりは落ちて少し触れてでまた落ちてみたいな感じになることが多いですね。はい。でジギングなんですけど、巻いてる時に食うのと落としてる時に食うのがあると思うんですよ。で巻いてる時っていうのはもちろん巻きで誘って食わせることもあるんだけど、落とすための誘いでもあるんですね。興味を持たせて魚についてこさせる、だから、今軽くねワンピッチでやってますけど、こうただゆっくりゆっくり巻いていって、これでスーッて寄ってくる時もあるし、これでこの巻きで食わなかったらこれで落としてみる、あとはカウンター付きのリールなんかだったりすると、例えば 5m 上げて落とす、 5m 上げて落とす、次は 10m 巻いて落とすと食うとかね、シーバスなんかだとよくそういうのあるんですけれども、巻く幅を変えてあげると反応してくるとか、そういうのもありますんで。よし来た。今巻きでしたね。タチウオかな。こう軽くね抜けるような感じがあるんで、タチウオで口がかりしてるんじゃないかなと思います。抜いちゃいます。よいしょ。可愛いサイズですけどタチウオ来ましたね。はーい。フックがね、タチウオを狙うんだったら、下の針をトリプルに変えたりとかね、そういうふうにするといいと思います。ちょっとね、可愛いサイズなんで、リリースしてあげましょう。面白いね。ここにかかるんだよね。こういうのもあるんですね。逃がします。はい。フェイキーの場合は、フェイキーもアリーチもフック付きで、45g、60g、80g っていうのを販売してます。で、これはね、もともとついてるフックで、フェイキーの場合にはテール重心っていう風な考え方なんで、下の針が2本、ね、下の針2本つけることってことは、落ちていく時にかかりやすいというね。でフロントフックが1本で、アリーチの場合には横を向ける、ね、ジグっていうイメージ、それと巻きで青物なんかを狙うのにもよく使うんで、フロントフックがツインの2本、テールが1本っていう仕様になってます。
これはでも別にね、全然自分で使いやすいように変えてもらっていいし、根掛かりが多い場所なんかだったらテールフック外してもいいと思いまして、これはもうお好みで、最初はついてるまんまの形で今は使ってます。あら、触った。触ったりね、これ当たって乗んない時はね、カウンターがある人はカウンターを見たりです。で、糸にマーキングがある人はラインのマーキングで見たらいいです。だいたい同じレンジでまた当たってくるんで、ね、今ね、28メーターぐらいだな。あー、なんか今も触ったっぽかった。タチウオはまあ時期的なこともあるんですけど、結構ね、いろんな深さにいるんですね。だから最初はまあ探っていくね、いろんな下から上までずっと探っていくっていうのもいいと思いますし、まあ、船長からね指示があればその指示棚をやるのもいいし、ね、一緒に行ってる仲間とか隣で釣りしてる人が釣れたりしたら、何メーターぐらいで釣れたんですかって聞いてね、そのレンジに合わせるっていうのもすごい大事。あとカラーもすごい大事で、やっぱその日によって、まあ、僕は今日ね赤金ね、最近赤金が調子いいんで赤金から使ってますけど、赤金だったりブルピンだったり、逆にそのナチュラル系なブルピンじゃなくてパールチャートがいいね、白ベースのパールチャートがいい時なんかもあるんで、ある程度カラーのバリエーションはあった方がいいですね、はい。来ました。いいっす。はい、タチウオでした。グリーンゴールドの 60g ですね。で、なんで80から60に変えたかっていうと、そのフォールで食ってる時は結構ね、フォールの勢いで食わせることが多いので 80g ですね。で、今薪でも食ってるっていうことと、タチウオじゃない魚がねいるっていうところで、まあ、シルエットを小さくするっていうのと、薪で食うんだったらサイズを小さくしてもねいいかなっていうこと で、で少し目立つこのゼブラが入ってね、グローが入ってるグリーンゴールドゼブラ、ね、これにしました。これね、僕が好きで、このカラーが、これ絶対作ってって作ってもらったカラーなんでね、これで釣れなかったら今のところはカットしてください。このグリーンゴールドゼブラはね、結構ね、超過あります。意外にゼブラってこう、ゼブラカラーで釣ったことない方とかね、ジギングあんまやらない方はミノーにはあまりないカラーだからあまり選ばれないんですけど、ジグではね、ほんとよく釣れると思います。まあ、目立つですね、ゼブラカラーっていうかね、全部オールフルグローとかよりもゼブラの方が目立つ。沼津のね、深海水族館に行ってね、そういうなんか海中での見えるやつみたいなのがあるんですけど、それでもね、あ、だからゼブラって目立つから食うんだっていうのが、なんかそのヒントになるようなことが書いてあったものがありました。食った、よし、食った。今フォールの仕方がおかしかったですね。食いましたね、グリーンゴールドゼブラ。20メーターでした。おお。でね、ちょっとあえてドラグを今緩めて狙ってるのは、よいしょい、来た、でかいアジが来ましたよ。いいのが来ましたね。はい、来ました。狙い通りでした。フェイキーのグリーンゴールドゼブラですね。アジ、デカアジですね。いいですね。厚みもすごいあってね、これがね、東京湾でも本当近年ルアーのターゲットになってきてるんで面白いです。でこれ食べて美味しいんでね、はい、ぜひ。今のは、まあ、20メーターぐらいの、ね、レンジで食ったんですけれども、巻いてきて途中でフォールさせたらちょっともうフォールが落ちなかったっていう感じですね。まあ、多分その時点で加えたんだと思います。
まあ時期的にもね、この夏の時期っていうのはやっぱ魚も多くなるし、ベイトももちろん多くなるし、いろんなものがね釣れるんですね。でいろんなものを釣れるってなると、ミノーで上だけ狙ってくとかよりも、こうやっぱりメタルジグでね、もう上から下まで狙える方がやっぱり魚にね出会える確率も高くなるし、フェイキーとアリーチを使い分けるっていうのは、まあ下を釣るのかゆっくり見せて釣るのかっていうところでね、今はちょっと見せて釣りたいんで、アリーチを使って、まあ、ゆっくり落としていくね、ちょっとパシャパシャやったりとかってね、表層近くも結構魚っ気がありますんでね、そういう使い分けするとよりね魚に出会える確率が高くなると思いますね。おーっとフォールでなんか食った。今度はねアリーチの 45g です。今フォールで食いましたね。あ、これはね針がね背中にもかかってるから大丈夫そう。よいしょ、来ました。おー、いいサイズ、いいサイズ。あーちゃ、少し止まった感じがあって、まあ巻き始めた時にはもう食っていたって感じでしたね。はい、キットルアーはこれです。アリーチのね 45g、アーバンベイトフィッシュっていうね、フラッシング強いカラーです。こういうのいいんですね。結構なんかソーダガツオが跳ねてたりっていうので、まあちょっと上ずってるなっていうのがあったんで、まあキャストしてちょっと上を引いてこようかなと思ったんですね。でまああとはそのアリーチにすることでフォールがゆっくりになるんで見せられる、うん、魚に対して見せれると思ったんでアリーチにしました。ジギングもね、やっぱりスピニングのメリットっていうのは、あーっていう時にねちょっと投げられる、うん、少し投げて遠くへ探れるっていうのでは、やっぱ圧倒的にねスピニングタックルの方が有利になると思うので、スピニングタックルの時はね結構フォールがこう気づき、フォールでの当たりがね気づきにくいんで、水面にこうたるませた糸をね見ていくといいですね。で自分のこの竿先もついていくといいんですよね。落ちていくのと竿を追従していけば、パッて止まったら急にグッてたるむわけですよ、うん、そうすることでフォールの当たりを早く気づくことができるっていう。あ、なんか触ったな今も。あら、食った、あ、食った。なんだちょっとね重量感あるよこれ。あー、サボシかな。おっと、アーバンフィッシュからよし、リーダー見えた。おお、よいしょ、入りました。いただきました。はい、来ましたね。今下から巻き上げてきて、ワンバイトあって当たったって言った次の瞬間でヒットしました。45g ですね。これをねゆっくり、まあ、ふわふわさせながら巻いてくる感じですね。アーバンベイトフィッシュカラー。それでは、OSP のメタルジグ、アリーチとフェイキーの特徴をまずご紹介したいと思います。このアリーチというルアーはですね、まあ、見ての通りこうイワシのですね、まあ、全体ねイワシっぽい形をイミテートして作ってます。で一番大きな特徴はこうメタルジグを、ね、横にした時にウェイトの重心がこことここにあるんですね。大体、まあ、ほとんどのこういうひらひら落ちるジグっていうのは片面にウェイトを乗せて片面は平らっていうものが多いんですけど、これはね、
前方は例えばこれで言うと下側、後方は上側っていう形のちょうどいいバランスをとってるんですね。だからこういうふうに落ちる時も、こういうふうに落ちる時もあるし、きっとこういうふうに落ちる時もあるっていうね、あの片面だけを重くして落としてるっていうわけではないというジグなんですね。でこれは何のためにかっていうと、やっぱりゆっくりこう落としていく、その中でも不規則なスピードがちょっとつくようなね、魚のスイッチを入れるような、トリッキーなアクションを出せるようにこういう形になっているルアーです。そしてもう一つですね、こちらフェイキー、これは完全にテール重心です。ウエイトのほとんどはテールに持ってきていて、横にはこのフラットな面がある。でこれはね、パッケージにもあるんですけど、一応シーバス用ルアーというふうなことで、もう長年ねやってきて、このフラットな面があるっていうのはシーバスに本当よく効くんですね。それと重心がテールにあることによって落ちるのが早い。ただしスライドする、ずっとこのまま落ちていくんじゃなくて、このスパンと落ちるんだけど、水の抵抗とかフックのこういう向きとかでふわって横に傾くんですね。横にもスライドして回って落ちていったりっていう、そこにもトリッキーなアクションがあって、そういう動きが魚にスイッチを入れられる。だから分かりやすく言うと、早く落としたい釣りの時にはこのフェイキー、ゆっくり落としていきたい時には、このアリーチという使い分けが一つの目安になると思います。それと、例えばね、このメタルジグの釣りっていうのは、巻きで魚が食ってくる時とフォールで魚が食ってくる時とっていうのがあるんですけれども、巻きで食う時っていうのは基本的には上に向かって泳いでいくものを追っかけてって食ってるんで、ルアーサイズの大きさがあんまり関係ないんですね。逆に小さい方が、その時のベイトサイズに合わせるのはもちろんなんですけど、小さい方が食いが良くなりました。なので例えば最初 80g を使って、今日はね、ターゲットいろいろあると思うんですけど、今日は巻きが食うなと思ったら、それでもちょっとショートバイトでかかりが悪いなんて言った時には 80g を使ってたものを 60g にするとかいう風なサイズダウンをさせる目安は巻きで食ってる時で、逆にフォールで食ってる時っていうのは、早く落ちることでそのスピードに魚が反応していることもあるので、 60g で当たるな、フォールさせてると当たるけど乗んないなっていう時には重くして60から80に変えることによって、そのさらに早くすることで魚のスイッチが入ってバイトが強くなるっていうこともありますんで、そのサイズを変える時の目安はね、巻きで食ってるかフォールで食ってるかっていうのが、一つの目安として、判断したらいいと思います。このね2つのね、タイプの違ったジグで、東京湾の魚は僕はほとんど釣れるかなというふうに思ってますんで、サイズ的にね60、80うまく使い分けるという感じがいいと思います。で 45g っていうね、軽いタイプのものもあります。これはどっちかっていうと、もちろん落としてでもいいんですけども、投げて広範囲を探っていく、スピニングタックルでも使いやすい 45g っていうサイズにしてますんで、例えばナブラ、青物が出たナブラですとか、表層近くでバシャバシャしてるとか、タチウオなんかもそうなんですけど、浅いレンジにいるような時、そういう時はね 45g を使って広範囲に攻めるっていう釣り方も OK だと思いますんで、ぜひいろいろ試していただけたらと思います。フェイキーとアリーチ、各8色展開なんですけども、その中で今日も良かったんですけどね、私のおすすめを2色ご紹介します。1つは、このアリーチの方にしかないカラーなんですけども、アーバンベイトフィッシュというカラーですね。東神奈川の、アーバンガイドサービスの水谷船長が考案したカラーです。非常にねフラッシングが強くて、ホロ自体は、柄の入ってるホロではないんですけども、このねイワシ顔のこの形とシルバーのねホロで、かなりいい思いをしております。でもう一つは、こちらですね。これはフェイキーもアリーチも両方あります、グリーンゴールドゼブラ、グローが入ったカラーです。これはね、私はジグに限らず、他のルアーでもね、沈める釣りの、ルアーにはもうかなり効くというふうに思ってます。こちらも実績十分で、今日もいい魚が釣れております。これ以外にも全部で8色ありますんでね、好みのカラーを揃えて、楽しい釣りをしていただきたいと思います。
おー、なんか食った。あー、抜けたと思ったら抜けてないから立ちようか。違った。よいしょー、ソーダガツオが食った。ブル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 しましたよ今。あ、ごめんなさい、なんか来た。おい、なんか来た。ヒットした。今ボトムからの巻き上げですね。そんなに強く引かないから、なんだ、根魚系か。おーらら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 らイカでした。ケンサキイカかな、これ。まあ、東京湾はこの45、60、80グラムっていう、まあ、いわゆるライトジギングで釣れる魚が本当に多いですね。まあ、多分ベイトサイズも合うとか、ね、特別こう流れがすごい急激に速いエリアでもないので、80グラムでも水深50メーターとかそういうところでも十分釣りになるし、そういう意味では、まあ、違う釣り物で出た時もちょっと持っててもらえたら、対応力がジグは幅広いと思うんで、そういう意味では持っててほしいルアーですね。